だ。びっくりした。大丈夫だった？金属がついたものを入れるとスパークして食べ物に引火することがあるんだよ。燃えちゃうの？金の模様だけなのにどうして火花が出るの？電子レンジはマイクロウェーブを出して内部の水分子を振動させて摩擦熱で温めるんだけど、金属の表面にマイクロウェーブが集まって庫内にバチーンと反射するようになるんだ。もし火花が出てなくても電子レンジにはダメージがあるから壊れることもあるんだよ。そうなんだ。タッパーや多用の食器で温めれば安心だから、あとは僕がやっておくよ。さすが。